こんにちは、センター CBR のビデオメイキングアーカイブ IL2C の、第25回始めていきたいと思います。よろしくお願いします。前回は、コールコンバーターを、まあ、仮にですけど実装したところですね。でそこで、CLR のメタデータの構造ですね、型の、タイプクラス、それから、そいつにモジュールがあり、そしてアセンブリがあるみたいな話をしたんですけども、ここら辺のちょっと関係を、図に書いてみましょうかね。前回口で説明しちゃったんで、図に書いてちょっと、確認しておきたいと思います。僕らが普段使う、まあ、例えば DLL と、これのことをまあアセンブリと言いますね。アセンブリと言います。で、まあ、ホゲ DLL と書きましたけど、まあ、これがアセンブリですね。アセンブリと言います。そして、アセンブリの中に複数のその型の定義がと、まあ、もちろんメソッドのボディですね、と、まあ、全てのそのドットネットに関する情報が含まれていると。で、私たちが普段ほとんど目にすることがないんですが、実はアセンブリの下にはモジュールというものがありますと。1個から N 個ですね。これらは、2個目以降の、ファイルを、ネットモジュールという拡張子でファイルを持つことができます。そしてプライマリーのモジュールだけは、この、プライマリーのモジュールだけはこの、アセンブリのファイルですね、ここに含まれるみたいなイメージですね。ちょっとね、そしてここの中に含まれるんだったか、必ず別になるんだったか、ちょっと僕もね、記憶ないんですよ。こんな話をしていますけど、私は、ネットモジュールを作ったことはないです。というぐらい昔で、しかも、ちゃんとここまで、設計して、で、そのインターネットから、その細かく、ファイルを分割ダウンロードして軽量実行できるというか、まあ、そういうようなことを考えて設計した人、経験のある人っていうのは多分そんなにいないんじゃないかなと思ってるんですけど、とにかくまあそういうわけでですね、こう一つのアセンブリに対して N 個のモジュールという概念があると。で、まあ、ただ事実上現在は一つのアセンブリの中には一つのモジュールしかないみたいな感じで、ほぼこういう形で扱われている。そしてここにまあこんな感じでですね、こう N 個のタイプがモジュールの配下に含まれているということですね。で、今我々が対象にしているのは、そのなんかタイプ、まあここで言うと、まあクラス、僕らが今扱っているのはクラスですけども、クラスの中に定義されているメソッドですね。だからここの下にさらにメソッドが N 個
こんな感じで定義されていると。そしてその一つのメソッドの中に、これ見えるか、見えますね、メソッドの中にまあなんか IL ボディの情報が含まれてるわけですね。こういう形になってるわけです。で我々はここを、これ Python の配列で取得できるんで、これを取り出しては、中身をつらつらと解析している。で解析している途中でコール命令を見つける。コール、まあなんか ABC みたいないうコール命令を見つけますね。でこれがメタデータトークンと呼ばれている数値で扱われている。これは前回確認していた32ビットのイントの値でしたね。はい、このイントの32ビットの値がこれの中のそのコール命令のオペランドとして取れるわけですよね。でその番号からどうやって目的のメソッドを特定するのか、コール命令なんでその呼び出し先のメソッドを特定しなきゃいけないんですけど、そのメソッドをどうやって特定するかというと、ここにリゾルブメソッドというメソッドがこのモジュールですね、モジュールクラスにあって、こいつにこのメタデータトークンを渡してやると、そうするとメソッドインフォが得られます。メソッドベースで、前回メソッドベースというのは、ちょっと継承図を書くとですね、そしてまあ実はこのポストなんですけど、継承関係って実はこんな感じになってるんですよね。一番上にメンバーインフォというクラスが規定クラスであります。で、それを継承しているメソッドベースというクラスがあり、で、さらにそれを継承したメソッドインフォと、コンストラクターインフォという2つのクラスがあります。ちょっとはっきり覚えてないんですけど、あと、こっから先見えないクラスが何かあったかもしれないですね。まあ、僕らが知り得る方としては、メソッドインフォとかコンストラクターインフォっていう具象型じゃないかもしれないですけど、まあそういう方が見えます。でこのリゾルブメソッドにトークンを渡して得られる方っていうのはメソッドベースで返ってくるんですけど、これはつまり、まあ、メソッドインフォかコンストラクターインフォのどちらかで特定できるインスタンスが取れるということですね。まあ、結局ですね、このコールの、これ今コール ABC って書いてありますけど、この ABC が何を指しているのか、コンストラクターを指しているのか、メソッドを指しているのかによって得られるインスタンスがメソッドインフォなのかコンストラクターインフォなのかが違うということですね。で、コンストラクターのこともゆくゆくは考えなきゃいけないんですけど、まあここではメソッドインフォの方をが得られる前提で、要するにかませる IL としてはその何らかのメソッドを呼び出す、コンストラクターではなくてメソッドを呼び出すという前提で得られるのはきっとメソッドインフォだろうということで、まあ決め打ちでコードをちょっと書いてみようかみたいな話になるという流れでしたね。で問題なのは、このトークンはこれを IL ボディを解析してれば得られますよね。まあ実際先週の前回ので得られたんですが、
リゾルベルメソッドを呼び出すためにはこのモジュールが特定できてないといけないですね。で今このモジュールが手元にないので、まあ、どうやって取ろうかっていうことで、とりあえずハードコーディングで無理やり私たちが今扱ってるメソッドが含まれているモジュールに対応する型をタイプオブで指定して、こいつのモジュールっていうふうに指定してこれを呼び出せるようにしました。ですが実際のところはこの IL の解析をするときに呼び出し元の方からなんかこのモジュールを渡してやって、それのリゾルブメソッドを呼び出してそのメソッドと特定するみたいな流れにしないと、まあ本当はいかんでしょうねということですね。ちなみに目的がなんかちょっと曖昧かもしれないので、もう一度言っておくと、このメソッドベース、まあ実際にはメソッドインフォですね、メソッドインフォが得られればそのドットネームプロパティにアクセスすればそのメソッドの名前が得られますね。ここでコール ABC って書いたこの ABC っていうののメソッド名が得られるはず。そして、デクレアリングタイプというプロパティにアクセスするとこのメソッドが定義されている、外核となるクラスかまたは構造体のタイプクラスが得られるので、それらの情報を全部くっつければ、ね、名前空間 と、クラス名またはその、構造体名と実際のメソッドの名前が全部手に入るので、これを全部つなげることによってなんか呼び出し先のメソッドがちゃんと特定できると、こういう流れですね。だからこれが欲しい、メソッドインフォが欲しいので、でメソッドインフォを取るためにはリゾルブメソッドを呼び出さなければいけない。リゾルブメソッドを呼び出すためにはトークンを指定しなきゃいけなくて、トークンはこの IL ボディ のコールのオペラントから得られるという、逆に説明するとそういうことですね。はい、で、ソースコードの方に話を戻すと、ここですね、問題の場所は。これ今、モジュール、タイプクラスのモジュールを指定することで、モジュールを得てます。そいつのリゾルブメソッドを、そのトークンを指定して呼び出すことで、対象のメソッドの情報が取得できますよという流れですね。で、この、無理やり、コールコンバーターから無理やりそのモジュールを特定しているところを、まあ、後でどうにかしなきゃいけないよねと。まあ、ただ実際この流れで取れるのかどうかっていうのを、まあ、ちょっと一回確認してみましょうかね。ここら辺でブレークをかければ、コール命令が使われているので、ここへ来るはずですね。テストの方で動かしてみましょうか。これですね。一応もう一度確認しておくと、IL を解析している対象はこのメソッド。このメソッドの中では、コールスタティックメソッドテストタイプクラスの、構造体ですけど、構造体のテストというメソッドを呼び出している。だからこれが、コールインストラクションに、コールオープコードに相当するということですね。じゃあこれを実行します。C シャープインタラクティブはえらいでっかく出てますね。ちょっとこれ閉じておきます。はい。で、来ましたね。で、メタデータトークンは、0x0600001D っていう、なんかよくわかんない数字が来てます。これが果たして、この番号とこのモジュールの組み合わせで取れるかどうかっていうことですね。進めてみましょう。まず、ここまででモジュールが取れてますね。モジュールのインスタンスはこんな感じですと。はい。このモジュールの名前も IL2C Core DLL になってるんで、プライマリモジュールは、DLL の内部にある
あの要するにあのネットモジュールという格あの別のファイルではなくて DLL の内部に格納されているというのがこれを見るとわかります。じゃあこれでちょっと呼び出してみますか。ひょっとしたら例外が出るかも。あ、変えてきましたね。で見ると、あ、なんか ここにシグネチャー出てますね。ボイドのセットインデックスイント32って出てますね。そうなんだっけ？ちょっと見て確認しましょうか。テストのこれですね。コールスタティックメソッドテストタイプのテスト。なんか違いますね。なんでですかね。アセンブリが違うからってことかな。つまり、今、このクラス、構造体、それからこのナノメソッドというのは、この、IL2C コアテストというアセンブリの中の、まあ多分プライマリモジュールの中に格納されてるんですよ。ですが、今書いたコードは、これじゃない。これだな。これはあの、コールコンバーターからタイプオブでタイプクラスを入れて、それのモジュールってやってるので、このコールコンバーターで自分自身のクラスなんですけど、このクラスがどこに格納されているかというと、IL2C コアなんですよね。なので、これのプライマリモジュールから引こうとしたと思うんですよ。と、同じ番号でも多分違うのが引けるんですよね。ので、これはやっぱりちゃんとモジュールを合わせないと正しいのが取れないってことですね。これちょっと一回止めてですね、どうやってやったらいいかな。つまり、今やってるのは、まさに、この、コールテストメソッドから得られる、このメソッドですね。このメソッドのデクレアリングタイプから得られるモジュールに対して、リゾルブメソッドで、トークンを指定して得ないと、正しい結果が得られないということですね。それをどうやって渡すかですね。まず、これがそのまま渡ってるのは、コンバーターには引数で渡ってますね。まあテストタイプはそのまま渡ってないけど、間接的にこのメソッドから引けるので、こいつのデクラリングタイプはテストタイプと一緒なので、まずここのコンバーターに行きます。多分もうそこでそれ以上先に行かないんじゃないかな。メソッドインフォが来ます。で、デクラリングタイプは渡します。そして、その後、このタイプは渡らないし、メソッドの情報も直接は渡らないですね。メソッドのリターンタイプは渡る。それから、メソッドのゲットパラメーターズは渡る。それから、メソッドのゲットメソッドボディは渡る。メソッドインフォ自身とか、タイプが渡らないですね。そうですね、これ。どうすればいいのかな。このインターナルコンバートは、ここで指定されたゲットメソッドボディで指定されたボディの中の IL を解析するんですよね。なので、その IL のバイトコードの中から何かトークンが見つかった場合、その検索対象って、このタイプが定義されているモジュールで固定のはずなんですよ。なので、そのモジュールから例えばこれの、そうですね、こうすることができますね。ここで、モジュールを特定しておいて、でこのモジュールをインターナルコンバートに渡して、であとまあどうにかしてそれを持って回るような形、例えばこうしといて、こいつのインターナルコンバートの、ここら辺ですね、モジュールというふうに、まあ、引数で渡すことにして、でこれをさらに他から参照できるようにする。で他から参照できるような可能やりやすい方法って、要するにデコードコンテキストの中にこの情報を引っ張って持っていくってことですね。なんですが、ちょっとやりにくいですね。なんでかというと、これでモジュールをまあ
別に渡せるんですよ。例えば、リターンタイプ、まあ一番最後の引数にこんな感じで渡すとしますね。レコードコンテキストのコンストラクタで、ここですね。ここにモジュール、モジュールという感じで渡ってきたら、そしたらまあ例えばですけど、ここにパブリック、リードオンリー、モジュール、モジュールと。で、この引数で渡ってきたやつを、格納しておく。こんな感じですね。で、ひとたびこうやってやっておけば、コールコンバーターの中で、コンテキストやってきてるので、もう手元にモジュールあるわけですよ。なので、方法は、こういうことですね。コンテキストのモジュールのリゾルブメソッドと。まあ、とりあえず、じゃあ、これで動かしてはみますか。ここブレイクかけて、で、先ほどのテストコードですね。あ、間違えた。これじゃない。これ。こいつをもう一回動かしますね。デバッグ。あ、開けましたね。なんだろう。タイプがないって言ってる？なんかあったっけかな？そうですね。あれ？でもおかしいな。これ、これコールコンバーターのアプライですけど、これはですね、呼び出す先のメソッド名を特定するために、タイプを使ってるんですが、これはあれですね、メソッド名から、デクレアリングタイプのネームスペース、それから、メソッド名のデクレアリングタイプのネームっていう風にしないといけないですね。これ、さっきのやつだと間違いですね。なんでかというと、この、リゾルブメソッドで、その特定したメソッドが定義されているクラスや構造体っていうのは全然未知なわけですよ。わかんない。その要するにコールのオペランドに指定されているトークンに従った何かなので、全くわからないので、ここで得られたメソッドインフォから全て情報を引き出さないと、他のものを流用してしまうと間違ってしまう。ので必ずメソッドが定義されているクラスまた構造体の型のネームスペース、同じく型の名前、そしてメソッドの名前という感じで取り出してフォーマットしないといけないですね。ここはちょっと間違ってました。はい。これでいいはず。なので、実行してみると。はい、来ましたね。で、トークンはさっきと同じ数字が来てますね。で、ここは実行してみます。あ、ちなみにモジュールは、IL2C コアテスト DLL になってますね。だから、引くモジュールはこれで合ってるはずですね。引いたらどうなるのか。引けました。例外は出なかったですね。で、見ると、おう、int32int16 なんで、なんか当てそうですね。これをちょっと開いて、デクレアリングタイプを見ると、このメソッドが定義されている方の名前が得られます。コールスタティックメソッドテストタイプなんで間違いないですね。これで合ってます。ということで、正しいメソッドインフォがこれで手に入ったわけですね。コールオペランドになっている、そのオペランドが示しているメソッドの情報が、リフレクションという形で得られたと。はい、いいですね。もうここまで得られれば、メソッドがどんなメソッドなのかというののあらゆる情報がここから手に入るというわけです。まあ、やる気になればね、IL も手に入りますけど。で、とりあえずこれでまずそのメソッドが持っているパラメーターを列挙します。これは get パラメーターズを呼び出せば取れるはずで、実際中身を見てみると2個あって、で、1個目が int32 の型で A、2個目が int16 の型で B になってますね。これが、メソッドの引数の情報になっているはず。念のため確認すると、
これですね。このテストメソッドのインと3人の値で A、インと16の値で B になってますね。はい。そして、その情報をもとに、コンテキストからスタックをポップする操作をします。そして、ポップは逆順で行われるんで、リンクのリバースでひっくり返して、まあ、トゥアレで一旦固定化します。そうすると、よいしょと、そうすると、参照しなければならないシンボルの名前が確定しますね。あそこあそこスタック0のイント 32t と、それから、あそこあそこスタック1のイント 32 ですね。これはこっちは16ビットのはずなんですけれども、ずっと言ってきた通り、スタックにはイント32以上の値でないと、格納できないので、両方ともイント32になると。大丈夫ですね。取れてます。あと、メソッドのリターンタイプを見れば、メソッドのモード1の型が得られます。これはイント32でしたね。なので、これは、正しく取れている。で、戻り値の型に応じてターゲットタイプを強制するかどうかなんですが、もともとイント32なので、イント32のままと。これはもしバイトとか S バイトとかだったら、まあ、イントに強制されるというわけですね。この辺の流れは、ずっと、やりながら、ハマってきた歴史のそのままですね。で、戻り値の型が確定したので、これを今度は、コールの最後の操作っていうのは、戻り値をスタックにプッシュすることになっているので、この型を持ってスタックにプッシュした時の参照シンボルを取得します。そうすると、まあ結局のところは32ビットなんで、アンスコアンスコスタック0のイント 32t というシンボル名が得られます。で、それから、我々がアクセスするメソッドの名前ですね。をここで、メソッド情報、メソッドインフォから合成して作ります。その結果、我々がアクセスすべきメソッドの名前はこういうメソッドですね。il2c.callstaticMethodTestType.test というメソッド名がアクセスすべきメソッド名だということになります。で、ただし、これ今ドットで区切ってるけれども、C 言語上はドットで区切ったシンボルというのは許されないので、これを、リプレースを使ってアンダースコアに置き換えてやると、結局のところこういうメソッド、関数名ですね。IL2C アンダースコア、コールスタティックメソッドテストタイプアンダースコアテストという名前の関数名がここで手に入ったわけです。で、じゃあ、最終的にその C 言語のソースとして出力すべき、ソースはどうなるかというと、まあ、ここで、格納するスタックのそのシンボル、それから、アクセスすべき関数名、そしてその引数ですね。これらを、指定することで、ソースコードが完成するという流れですね。で、今、アプライから出ていったんですが、出てたかな、ここに。ああ、ちょっと分かりにくいですね、リンクの花。まあ、このままちょっと走らせます。で、そうすると、まあ、エラーは出ずに、アサーターイコールで比較するとこまで来たので、ここでちょっとソースコードを見てみましょうか。はい。作られた関数が IL2C コンバーターテストコールテストメソッドですね。で、合ってるかな本当に。ちょっと見にくいですね。ちょっとこれコピーします。これもちょっと貼りますか。はい。まあ、こんな感じで、IL2C コンバーターテストコールテストメソッド。対する、C のコードは、コールテストメソッドというメソッド名ですね。これ、外角にあるのがコンバーターテスト。そして、
その名前空間はアイル 2C なので、合ってますね。IL2C のコンバーターテストの下にあるコールテストメソッドですね。合ってます。そして中身は、まあ、なんかローカル変数0が1個あって、それからスタックが2つ用意されていて、スタック0と1に、1と2というのを格納し、そして、IL2C の、コールスタティックメソッドタイプテストタイプのテスト、長いですけど、呼び出すような、こういう、関数を呼び出すようなコードになっている。そして、引数はスタック0の値とスタック1の値ですね。スタック0とスタック1。で、ここの関数は、当然、int32 と int16 として定義されてますね。関数定義自体が、これなので、int32 と int16 ですね。なので、あ、キャストがいるってことか。あ、そうですね。出てないですね。ごめんなさい。どういうことかというと、ここ、スタック1は、スタック1自体は int32 ですよね。だけど、これ引数は int16 を取るようになっているので、ここ、型キャストがいりますね。これがまず抜けています。それから、この関数名、正しいかと言われると、実はちょっと違うんですよね。まず、名前空間は IL2C で合っている。それから、このコールスタティックメソッドテストタイプっていうのは、インナークラスの名前ですね。これです。コールスタティックメソッドテストタイプ。ですが、実はこれは、インナークラスというか、インナー構造体というか、で、これアウターとなるクラスが実はあるんですよね。これ、コンバーターテスト。だから、こういう風にならないといけない。IL2C の、コンバーターテストのコールスタティックメソッドテストタイプのテスト。っていう名前になってくれないと困るわけですね。これは、結局この、インナー構造体というか、これのアウターを調べるっていうことをしなかったので、なので、ここが抜けちゃってるんですよね。それも直さないといけないですね。まあ、それやると、実はこいつも、もし、その、インナークラスとか、インナー構造体の中に定義されているメソッドだとするなら、ここの出力が誤っている可能性があるので、まあ、結局のところそこも含めて直さないといけないってことですね。ああ、長い。まあ、ちょっと、関数定義の方の名前は、まあ、ちょっと後で直すことにして、先に、今のコールコンバーターの方でどうやって直したらいいかを考えますか。はい。関数名作ってるのはここですね。まあ、正確にはメソッド名を作ってから、アンダースコアに置き換えることで関数名にしてるんですけど、ここですと。で、ここですね、どうすればいいかな。0の部分が、名前空間ですね。で、それから、ネームが指定されている。でもこれ、インナークラスの場合は違うんですよね、フォーマットの仕方が。区別の仕方なんですが、どうだったかな。まずちょっと長すぎるので、タイプを先に特定しておきますか。メソッドのデクレアリングタイプ。これがタイプですね。ちょっと念のため、デクレアリングタイプっていうふうにしておきますか。そして、こいつらはそれを参照するように一旦書き換えます。で、なんですけど、もし、デクレアリングタイプに、is nested だったかな。nested ですね。これが、インナークラスとかインナー構造体の場合は true になったような気がするんですよ。まあ、ちょっと後で確認しますけど、で、その場合と、そうでない場合とで、フォーマットの仕方を変える。
こうかな、こういう感じですね、イメージ的にはね。で、ネステッドクラスの場合、ああでもこれあれですね、そんなに単純ではないか。最初はこうすればいいかと思ったんですが、まずこの一番外側のやつは、デクレアリングタイプが定義されているデクレアリングタイプのネームスペースのはずなんですよね。で、じゃあその次に来る名前というのはデクレアリングタイプのネーム、そしてデクレアリングタイプのネーム、何を言ってんだかわかんないね。要するにネストしてるのをこう順番にくっつけてるっていうことですね。でネステッドじゃなければまあこういう感じで最初と同じ方法でフォーマットする。でもこれね、なんか違うような気がするんですよね。ちょっとどうやってやったらいいかな。そうですね、あ、まあいいか、ここでブレーク貼って確認してみますか。ちょっとこんな感じかな。でちょっとここにブレークをかけて、それでもう一回テストコードを走らせてみましょうか。こうですね、はい、デバッグ、はい、来ました。そして下まで実行します。デクレアリングタイプはコールスタティックメソッドテストタイプですね。こいつはインナークラスのはずですね。ネステッドはトゥルーになってますね。これですね。まあちょっと念のためですね、プロパティの一覧を見てみましょう。これで、いつなんとかいろいろあるんですが、ネステッドなんとかっていうのは結構いっぱいあるんですよ。で、ネステッドがトゥルーになってますね。それからネステッドアセンブリとか、この辺はまあ実はスコープですね。スコープを定義しているので、あまり直接関係ないかな。まあ、強いて言うと、ネステッドパブリックがトゥルーになっているので、要するに、ネストしている、型がパブリックとして定義されているということが、まあ、これを見るとわかる。まあ、どちらにせよですね、ネストしている場合は、このね、is nested がトゥルーになるので、それを使って判断すればいいっていうのがわかります。そうすると、この上側のストリングフォーマットを今から実行するんですけど、その場合、デクレアリングタイプのデクレアリングタイプに何が入ってるかですね。デクレアリングタイプ。そう見ると、コンバーターテストになってますよね。なので、これでいいだろうと。で、デクレアリングタイプのデクレアリングタイプのネームスペースはどうなっているかというと、ありますね。IL2C になってますよね。そしてネームがコンバーターテストなので、IL2C.converterTest.名前なので、こいつのネームかな。こいつのネーム。ちょっと重いですね。なかなかちょっとスクロールしてくれる。もうちょっと早く移動してみようか。アプリや。コールスタティックメソッドテストタイプ。そして、それらの、メソッドのネームなので、テストですね。メソッドの N、ネーム、テストですね。だから、それが結合された、メソッド名になるはずですね。まあ、実行してみましょう。実行と。はい。で、そうすると、メソッド名が、IL2C のコンバータテストのコールスタティックメソッドテストタイプのテストになっていると。よしよし。これでいいですね。
でそれらの、ドットをアンダースコアに、置き換えるということをするわけですね。はい。でまあ今度は名前良さそうですね。そういう意味でいけば。で実行するとやってくるので、このソースコードをもう一度確認します。そうすると、ちょっともう長いですけど、IL2C のコンバーターテストのコールスタティックメソッドテストタイプのテストと。うん、これでいいですね。正しい、関数名になりましたと。で、まあちょっと懸念点はあるんですが、これで呼び出しをし、そして結果が得られて、そいつをローカルゼロに入れる。あとの流れは一緒ですね。ローカルゼロをまたスタックに積んで、その値をリターンで返すと。ということで、あとは OK ですね。残るは、このスタックの方が縮小変換がある場合にちゃんとキャストをしなければいけないけど、されていないってことですね。それはですね、やってることとしては、そうですね、コンブコンバーターとかに近いのかな。ああでもこれはあれですね、コンブ U1 が、バイトにキャストしなきゃいけないっていうのを分かってるから、ハードコーディングでキャスト構文を入れてますね。あっちはそういうわけじゃないので、まあ自力で判断するしかないか。コールコンバーターの、ちょっと ここ、まだ問題ありますけど、どこになるかというと、ここの2を作っているところですね。2を作っているのはこのストリングジョインなんですが、これかな？シンボル名をそのまま出しているけども、これじゃまずい場合があるということで、そこにキャストを入れなきゃいけないんじゃないかという話ですね。それは、ちょっと書いてみると、ターゲットタイプはこれでわかります。タイプオブバイト。ちょっと、コードは冗長ですけど、こういうことですね。この感じですかね。うん、そうですね。ここにかける条件というのは、32ビット未満の、プリミティブニューメリック型に相当するかな。そういうことですね。だから、イズプリミティブニューメリックで判断するだけではダメで、しかもなんか32ビット未満の値だけが対象になるっていうふうに判断しなきゃいけないと。おお、おまけにあれですね。ブールもそうですね。ブールの場合は正確にやるには、ここで得られた値に基づいて、true または false を返すみたいな式を生成しなきゃいけない。これやっぱどっかでやってますね。stlock かな。ああ、やってますね。これに準じたことをする。これは何をしてるかというと、ターゲットタイプが数値、ニューメリックプリミティブで、なおかつローカルタイプ、ストア先ですね。ローカルタイプもニューメリックプリミティブだったらキャストをしなければいけない。そうではなくって、ストア先がブールだったら、ブールを格納する式に変換しなければならないということですね。ここら辺の生成方法が一緒ですね。特に、このイコールでここを結んでますけど、これの、右辺ですね。右辺の生成の仕方が一緒っていうのがわかりますね。これを見てると。で、今回やらなきゃいけないのも全く同じはずと。だから、ここの部分をうまくなんか外出しできれば、うん、できそうですね。できれば、全部同じコードを流用できる。だから完全な汎用の UTT 化できると。ちょっといい加減増えてきた感じもするので、それをまずやりますか。まあちょっと仮にここに曲がりして書きます。
タティック、ストリング、どういう名前がいいのかな。ゲットでいいか。ゲット、ライトエクスプレッション。まあなんか、微妙な感じですけど、これでいいかな。ライトエクスプレッション、でいいか。型をどうやって渡そうな。SI は、シンボル名自体は、そうですね。で、こっち側は格納先の型を指定する。なるほど。じゃあ、例えば、こういう感じですかね。タイプで、ターゲットタイプ。LHS タイプにしとくかな。はい。で、もう片方が、スタックインフォメーションの RHS みたいな感じにしますか。こういう感じにしといて、で、やることは、ここと同じような感じですね。これを一旦コピーします。で、どうするかというと、ローカルタイプで指定してたところは LHS タイプに置き換えます。これもそうかな。それから、SI は RHS ですね。ちょっとまず機械的に置き換えますね。こういう感じ。はい。で、こいつを、この ST6 専用ではなくて、汎用にしようとしているので、そうすると、ローカル編成の代入というのは、まあ、ここではやらないので、これを削除する必要があります。そうすると、結果的にこういうことになるので、フォーマットしなくてもいいということになり、シンボル名をそのまま返せばいいと。このパターンについては。それから、こいつについては、ローカルが削除されます。これがいらないです。あ、これ、ちょっと見かけですね。RHS。まあ、こんな感じですかね。はい。で、ちょっとこれは良くないので、0の1とかやると。これはキャストですね。キャストされる式。いいですね。で、それから、ウールの場合だったら、ここもやはり、代入はなくなります。そして、シンボルの参照は必要で、そいつから true または false の式が生成されると。こういう流れですね。で、これ、なるほど。ニューメリックプリミティブにも当てはまらなかったらどうなるのかというと、それはあれですね。こっちの実装でいくと、もちろん例外なんですけど、どうしようかな。こいつの呼び出し元から、ここにスローすることもできるんですけど、ここでスローする場合って、スローにの情報に含めたい情報が全部ないんですよね、手元に。なので、呼び出し元側でスローさせるようにしたいっていうのはちょっとあるので、まあ、しょうがないから、ここ、ヌル返しときますか。で、まあ、もしヌルだったら例外スローするみたいなコードは外側で書くことにすると。はい。そして、出来上がったので、こいつを、ユーティリティーズの配下に移動しましょう。まあ、この辺も大概ですけど、まあ、とりあえずここへ移動します。そうですね、この辺 UTTs 参照しているところって、もうすぐ目の前になったので、単なる呼び出しに変えればいいですね。こんな感じかな。はい。よし、これで、晴れて汎用的に使えるようになったので、早速ですけど、この ST6 コンバーターも呼び出すように変えましょう。RHS と、ライトエクスプレッションイコールユーティリティーズのゲットライトエクスプレッション
LHA タイプはローカルタイプ、そして RHS の方は SI。 あ、短かった、こんな感じかな。はい、で、ここで選べるのは、右辺を文字列化したものだけですね。なので、まずここでライトエクスプレッションが、ヌルだった場合、まあ、これは、エラーのはずなので、このスローをそのまま実行する、こういう感じですね。で、あった場合は、こう足りないこうあの文字列をフォーマットで埋めて返してやればいい。ローカル0イコール1みたいにやっといて、で、ローカルインデックスを、今言ってられたライトエクスプレッション。これでいいですね。こうかな。はい。あ、まあ、ちょっと短くなりましたね。こういう感じです。で、まあ、これで、基本的な流れはできたので、コールコンバーターズの方も、同じようにやると。作業しなければならないのは、このジョインの途中のセレクトの中で同じことをやるって感じですね。で、今ちょっとコピペでガバッと持ってきました。SI が手元にあるけど、ローカルタイプに相当するものは何かというと、引数の方か。あ、でもこれか。SI パラメータはそうか。ん？それはどうすればいいのかな？どっから選ぶんだっけ？ターゲットタイプ変更します。パラメータの情報をもとに、あ、でもこれポップスタックした結果か。ということは、そうだね。ここで、ペアパラメーターズとかやって、ZIP でくっつけますか。つまり、どうするかというと、ZIP で、パラメーターズと、それに関係の、そうか、ポップスタックっていうだけではいけないのか。どうしたらいいんだろう。いや、ここでくっつければいいのか。ポップスタックした内容がスタックインフォメーションなので、これですね、こいつとくっつけないといけないですね。こういう感じかな。new パラメータカンマ SI イコールっていう感じで遮影して、で、その結果をひっくり返して、合ってるかな。ペアパラメータ自体をひっくり返されることを想定はしていないけど、どうすればいいのかな。ここで順序が逆になるからってことか。難しいな。難しいですね。難しいよ。位置を完全に一致させるためには、このポップスタックで得るとそれは逆順なんですよ。でもこのパラメータは照準なので、どうしましょうね。まあ安直にやるにはこういうことですかね。パラメーターズを一旦逆順にして、でそれからこのコンテキストポップスタックと対にして、それでもう一回逆順にすると正順になる。そうですね。コンテキストポップスタックの順序が入れ替えられない。これの実行順序は入れ替えられないので、まあ、こうする、しかないですね。で、いいかな。それで、こいつを改めて、遮影します。まあ、こいつをエントリーという抽象的な名前に変えておき、
ここですね。こいつのパラメーターが、引数の、定義されている引数の型ですね。なのでこのパラメータタイプを参照すれば、型が分かると。ちょっと分かりにくい、ちょっと改行しますね。でそして2番目の方は、右辺の SI が必要なので、それはもうあの SI から取ってこればいいと。で、ライトエクスプレッションが、取れなかった場合、型が合わなかった場合に相当しますね。そうするとここはインバリッドキャスト、違うな、インバリッド、パラメータタイプですかねっていう名前にしておくと、まあまあまだ分かりやすいかな。そしてここはエントリーの SI のターゲットタイプのフルネーム、それからエントリーの、パラメータのパラメータタイプのフルネームと、ローカルインデクサーもないのでここはなし。こうなって、パラメータタイプ無理かな。スタックのタイプとパラメーターのタイプ。いいですね。こんな感じですと。まあちょっとね、セレクトの中からスローされると、アグリゲーテッドエクセプションとかに入るからあんまり嬉しくないかもしれないんですけどね。まあとりあえずこんな感じで。で、値が得られている場合は、フォーマットで、ここでは、ここで作った式をそのまま返せばいいですね。だからまあ、フォーマットする必要ないですね。こういう感じ。こうですね。あ、いいんじゃないですかね。そうすると、その一個一個の式が、カンマで区切られて出力されるという流れですね。はい。いいような気がします。多分。いいかな。大丈夫かな。はい。で、話を戻すと、もうすぐ結構長いんですけど、戻すと、ここですね、これ、デクレアリングタイプのデクレアリングタイプを参照すれば、その、インナークラスに対、まあちょっとクラスで言いますけど、インナークラスに対するアウタークラスみたいな感じでアクセスできるんですが、このインナークラスとアウタークラスの、そのネストの関係が、一多重じゃないかもしれないですよね。要するにネストクラスのネストクラスのネストクラスとか、そういうのってあり得るわけで、そうすると、これ再帰的に探索しなきゃいけないんじゃないかという話ですね。はぁ、めんどくさいですね。こういう時私はですね、リンクの、リンクリストに、を、イテレートできるようなそういう補助的なメソッドを用意したりします。 i ナミナブルの p コラバースという名前をいつもつけるんですが、こんな感じで p の、ファースト、それからファンクで t カマ t、こういう感じかな。こういうイテレーターを作って、で、これどうやるかというと、p のカレントイコール、ファースト、あ、そう、忘れてました。これ、簡易的にするために p はクラスで制約しておきます。で、そうすると、ここでカレントがヌルじゃない場合に続けるみたいに書けるので、リターンでカレントの値を出します。そして次のカレントは、デリゲートを呼び出して計算させる。
でいうような感じの、あのこういうあのトラバースという演算子を作ります。で、これでトラバースが使えるようになったので、ここはですね、これを探索していけばいいんですが、探索の方法は、難しいですね。これ、ネームスペースを取るところは一番、なんていうんです、あの、外殻の型、あの、クラスまたは構造体に相当しますね。で、あとは名前を結合していけばいいっていうのはなんとなくわかるんですけど、なので、ここかな？ここが繰り返されるイメージですかね。外郭をね、問題はどうやって取得するかですよね。トラバースした場合、外郭って最後のあたりなんだよな。まあちょっとあれですけど、デクレアリングタイプスにして、ここトラバースで、じゃあトラバースで、ですね、どうしようかな。カレントのデクレアリングタイプを探索していくみたいにする。それと一旦トゥアレイで固定化する、こういう感じかな。ちょっとなんでダメなのかな。トラバースでいいはずですね。UTTs、これってスタティッククラスになってますよね。大丈夫ですね。あれなんでダメなんだろう。ファブリックスタティックス、あ、違う、これじゃない、これじゃない。ファブリックスタティック IWT のトラバース T。なんかいいような気がするんですけどね。なんでダメなんだ。ああ、ユーチングかな。ユーチングしないって何だったかな。あ、そういうわけでもないですね。あれなんでなんだろうな。デクレアリングタイプ、トラバース。ありゃ、なんか忘れてるかな。ネームスペース IL2C ですね。NUTTs。トラバース。合ってるな。なぜだ？エラーがあるからダメとかそういうことかな。でもここまでいけてますね。なんでいかんだ。UTTs トラバース。手で真面目に書くとこういうことですかね。あ、わかった。なんか、あの、足りないと思ったら、そうです。わかりました。すいません。ディスが足りませんでした。こうでした。これでいいでしょ。あ、ごめんなさい。こっちだ。これだ。まあ、できましたね。で、これで一旦固定化されてタイプが得られてます。それは、トラバースした結果、つまり、デクレアリングタイプをファーストからラストまで並べたものですね。内角から一番外角までを、並べた配列として取得できたので、これを使えばいい。で、ネステッドね、これ、
こういう感じかな。ちょっとか簡単にすると、こうなります。まずネームスペースは、このデクレアリングタイプスのラストですね。で、ラストのネームスペースがそれに相当する。それからネームが問題で、これですね、ネーム。こいつは、デクレアリングタイプを列挙しなければいけない。で、しかも、外角から内角に向かって列挙しなきゃいけないんですね。あ、じゃあ、これあれですね。リバースしときますか。リバースと。これで、ここはラストじゃなくて、ファーストでいいですね。こういう感じ。そして、ここは、デクレアリングタイプに対して、セレクトで、あ、ごめんなさい。その前に、ストリングの、ジョインで、さらにドットで区切る。デクレアリングタイプのセレクトで、DT とかもいいですか ?DT を、どうすればいいんだ、DT の名前だけを取得して、ここに結合する。ドットで区切って。ということですね。で、それで全部の、名前が、型の名前が、アウタークラスからインナークラスに向かって名前が結合され、そして一番最後にメソッドの名前が結合されると。ああ、長かった。これでいいかな。で、まあ、ファンクション名についてそれを、アンダースコアに、置き換えてやるという流れですね。はい、いいんじゃないでしょうか、これで。これを、ちょっと、ここまで来るはずなので、実行してみます。ここで、デバッグ。はい、来ましたね。で、リゾルブします。そうするとメソッドが得られますね。そして、パラメータ取得し、それから、今取得したパラメータと、ホップスタックしたパラメータとを、こう、結合したような、そういうペアパラメーターズという情報を取得して固定化する。まあ、二つありますね。最初の int32 の a というパラメータは対応する、スタックインフォメーションはこれですと。ちょっと開かないとわかんないですね。こんな感じ。スタック0の int32t に該当しますと。で、しかも型は int32 ですと。問題は1の方ですね。パラメータの方は int16 です。16です。で、スタックインフォメーションの方はスタック1 int32 から取れると言ってます。ただし、型は int32 ですね。だから、代入先とは型が違うけど、両方とも、ニューメリックプリミティブなので、型キャストをしてやれば正しいコードになるはずだと。で、それはさっき UTT に作った、getWriteExpression というメソッドで、実現するはずですね。まず、戻り値の方の計算は、int のままでいい。そしてそれをスタックにプッシュ操作をすることによって格納先のスタックのシンボルが得られます。で、ここですね。ここでデクレアリングタイプを、内角のクラスから外角のクラスに向かって探索して全部列挙します。得られたものが、2個得られてますね。で、コンバーターテストが一番外角のクラスです。で、その内側にコールスタティックメソッドテストタイプというクラスがインナークラスとしてありますと。ああ、いいですね。取れてますと。で、メソッド名は今の情報をもとに、フォーマットを駆使して生成するとこんな感じになると。IL2C のコンバーターテストのコールスタティックメソッドテストタイプのテストメソッドですね。あ、ちゃんと出てますね。
固定的にではなく全部計算で出てます。そして、それをもとに関数名を決定します。最後ここが、あれですね、引数とかのフォーマッティングがちょっと複雑なんですけど、これを実行し、メソッドを抜けます。結果が見たいな。これでいけるかな。ちょっとわけわからんですね。出てるのかな、ソースコード。ちょっと出てないですよ。まあいいや、じゃあこのまま実行して、はい、エラー出なかったですね。で、得られたソースコードを眺めてみましょうと。はい、IL2C コンバーターテストコールスタティックメソッドテストタイプのテストと、ちゃんとデコードされてますね。それから、第一引数は int32 なのでそのまま足す。第二引数はキャストが入ってますね、int16t と。で、参照すべきシンボルはスタック1の int32t と。なっているので、ああできましたというわけですね。とここの名前も今あのフォーマットで適当にやっちゃってるので、ここもついでに直しておきましょうか。ちょっと止めます。それはコンバーターですね。コンバーターの、さっきちらっとこんな感じでと言っていたやつなんですが、どれだったかな。これですね。これですね。こいつを、同じように、計算して出してやる必要があります。これもあれですね。今、ここで、ここですね。これ、固定的にやってるけど、これも UTT クラスにした方がいい。でも、ダメか。ここはあれですね。ちょっと待ってよ。これで戻した後、デクリアリングタイプから、出します。できそうですね。できますね。はい。ちょっとこれをですね、じゃあ、コピーで UTT の方に持っていきます。ここ。ストリングで結果が欲しいです。ゲット、フルメソッドネームみたいな感じで、指定するのはメソッドインフォメソッドみたいな感じで、メソッド情報を渡すようにしておいて、これを情報を使ってフォーマットをすると。もうこのままですね。で、このメソッドを返すみたいに書けば、これで、こんだけですね。結構簡単にいけました。で、こいつを呼び出すように、コールコンバーターの方のここの実装を直しておきますと。utilities の、get full メソッドネームの、メソッド。こんな感じですね。はい。いいじゃないですか。そうすると、コンバーターの方の、関数定義のところの出力もこれを使うだけでフォーマットできると。今、ここですね。これ。ここも、タイプは下で渡していないですよね。メソッドだっけ、メソッドはここにあるからいいか。だから、いらない。全然いらない。バーのメソッドネームイコール、utt の get full メソッドネームでメソッドと指定するだけで得られるので、これですね。ここに、フルネームを指定するタイプは、タイプはいるか。メソッドのデクレアリングタイプのモジュールとやれば、モジュールが得られるので、そいつを渡せばいいと。はい。これでいいかな。よし。ちょっと実行してみますか。で、このまま実行します。そうすると結果が得られます。で、これを見ますと。変わってないですよね。同じですね。IL2C のコンバーターテストのコールテストメソッド。なおかつ、内側は IL2C のコンバーターテストのコールスタティックメソッドテストタイプのテストを呼び出すと。
はい、できましたね。はい、とりあえず、今回はここまでで、この後は、テストは、まあ、これで良さそうなので反映させた上で、今、まあ、現状、スタティックメソッドを呼び出すようにしているんですけど、インスタンスメソッドを呼び出す場合はどうなるのかとか、もうちょっとあれですね、一旦整理して、で、そこからさらに深掘りして、バリュータイプに対する扱いをもうちょっと、いい感じにしていくというのを引き続きやっていこうと思います。多分ね、バリュータイプは今、メソッドの呼び出ししてますけど、フィールドへの参照はどうなるんだとか、まあ他にもちょっと考えなきゃいけないことはあると思うんで、まあそこら辺も含めて、一回整理しましょうかね。まあなんとなく基本的な、やるべきことは、まあこんで分かったかなという感じがします。じゃあ、今回は以上で終わりたいと思います。ありがとうございました。